Thank <laughs> you. たちいかようにしてここまでたどり着いたか招かれざる客よその橋渡らば二度と帰ることはかなわぬぞ引き返せ引き返せ引き返せ そこおい引き返せと申しておるに <laughs> ようやく見つけたぜこの山にこんな大層な橋があったとは知らなかったな年貢の納め時だ今度は逃がさねえぞカツラ石丸 何故そうまでして我らを抜けたてめえには分からねえだろうが俺たちだってギリギリなんだそのガキどもを見過ごすわけにはいかねえし裏切り者のてめえも殺す以外考えられねえならば致し方あるまいなんだその情けねえなりはサムライが聞いて呆れるぜまあ、い,いくたばっちまいな な、おひ様、ま。何故そのようなところになりませぬ、お戻りください、おひ様、ま。ちうるせえな、何だってんだうあいいぞいいぞ、わしに構わず続けるだよいそれにしても面白いな お主ら人か人じゃろこの頂のように踏み込んで早々に切り合いとは、まったくもって野蛮あまりないぞほれむつやれお役目の日は退屈での。出番が来るまでは、ただただ飲み続けるしかないんじゃ。しかし、今日のところは抜け出した甲斐があったというものじゃろ <laughs> おひいさま。 そのようなものどもと関わっては。おいおい、アンズララ、すぐ戻ろう。<laughs> おお、いい生き物じゃねえか。おお、お主のごとき下郎にも、これがわかるか。高いぞ、この絹は高いぞ。このわし、さくな姫の格を示すにふさわしいであろう。酒え、さくせ。 ガキのくせしやがってあなんじゃとわしゃ大人じゃあ,あまりの無礼さにすっかり酔いが冷めてしもうたわい宴に戻って飲み直すとするか人の子よここから先は神の領域じゃ橋が消える前にさっさと引き返すんじゃな。 さもなくばその命、保証せんらしいぞ <laughs> あのわっパ、なんとしたり力…宴げと言ったかあとをつければ何か食い物にありつけるやもしれぬな。 僕だけで毎年のお役目がいただけるんじゃからまっこと高貴な血とは楽なもんよそ、そうですか私などは今年もカムヒツキ様にお認めいただけるよう力を尽くしているつもりなのですが残念、そりゃ残念じゃろ血の尊さばかりは後から変えることはできぬでな そう我が友心はよわしの役を手伝わせてやるぞカムヒツキ様のお目に触れる機会が増えればお主の覚えも良くなろう <laughs> ええー、それではよろしくお願いいたしますお姫さまいい加減になされませその大切なお役目を果たすのはこれからですぞ席に戻るなり <laughs> このようにまた深酒をなされてはまたまた。タマ爺はうるさいのーなに酔っ払ってもちゃんとお役目を果たせるわわしにかかればちちっとあまずいこれどこに行かれるのですかまだお話はスワン爺わしが間違っておった 改めて、酔いを覚まし、役に備えるとはする。少し席を外すぞおー、おひいさまついにこの玉の心を、お分かりいただけましたかおい、おぬしらうあー、まずいまずいまずい人の子なんぞ連れてきては、お役目どころか大咎めじゃなんとしても,ヒットライも、引っ捕らえれば 逃がすかそこに直れ 者め神であるこのワシを侮るでないわ いい加減なからくりを作りよって戻ったら文句の一つも言わせてもらわねば。 わしがカムヒツキ様に捧げる米を食らうつもりかそれだけは絶対に許さんぞやりおったな人のこの分際でこのわしに刃向かうとはどういうことかその身に深々と刻み込んでくれるわ 待て、ここには強い酒や油も何でしょう今の大きな音は。何やら香ばしい匂いがいたしますな。 姫よ <laughs> その方あの偽善たる武士タケリビが娘として今日まで重要してきたにもかかわらずチンが楽しみにしておった捧げ物を宣伝ごとぶっ飛ばすとはあ、はあ、なんたろ処業ぞ <laughs> 何とぞお許しをそれもこれも おやつら <laughs> 神ともあろう者が人に席をなすりつけるでないえっ坊主はけこままでぬえさて人の子らよ名のね桂上門の城、高森人呼んで田上門にござりまするおいらは金太だおめが帝ってやつかゆいだ。 こなとこやんだおう早く消してけらいい見るってとあいかいまるです神と人は二つよすなわち頂の世と麓の世に分かれてあらねばならぬ定めされどその方らが渡ってきた雨の浮き橋はすでに隠れてしもうてのう次にあれがいつ現れるかは 出身であるこのカムヒツキにも皆目見当がつかぬのだよって橋が現れるまでそこのナ姫と共にこたびの狼藉の始末をつけるがよい始末と申されますとナ姫よ鬼島のことは存じておろうなその方の父母が出会いかの悪心 大水地を討ち取りし離島じゃ。いまいましきあの地は、古くより多くの鬼が救い、未だ我が支配及んではおらぬ。その方らは、この鬼島を開きながら、何故鬼が生まれいずるのかを調べて参るのじゃ。そ、そのようなお言葉ですが、カムリツ様。鬼島はあまりに遠すぎまする。片道だけで何日もかかりましょう。 ここから通うつもりではあるまいな。無論、鬼島に住み着いて命を果たすのだ。それまでは